痛くないなんて嘘だよ。見てるだけで痛かったもん。感じないから傷ついてもいいなんて、そんなのダメだよ。ああでもしなきゃ勝てないんだよ。私才能ないからさ。あんなやり方で戦ってたら勝てたとしてもさやかちゃんのためにならないよ。私のためにって何を。こんな姿にされた後で何が私のためになるっていうの。さやかちゃん、今の私はね、魔女を殺す、ただそれだけしか意味のない石ころなのよ。死んだ体を動かして生きてるふりをしてるだけ。そんな私のために誰が何をしてくれるっていうの。考えるだけ無意味じゃない。でも私はどうすればさやかちゃんが幸せになれるかって。だったらあんたが戦ってよ。キューベイから聞いたわよ。あんた誰よりも才能あるんでしょ。私みたいな苦労しなくても簡単に魔女をやっつけられるんでしょ。私はそんな。私のために何かしようって言うならまず私と同じ立場になってみなさいよ。無理でしょ。当然だよね。ただの同情で人間やめられるわけないもんね。同情なんてそんな。何でもできるくせに何もしないあんたの代わりに私がこんな目に遭ってるの。それを棚にあげて知ったようなこと言わないで。さやかちゃん、ついてこないで。